私たちはリュベロン地方に来ました。谷の下にセナンク修道院が見えてきました。ラベンダー畑です。ゴルドの町です。ゴルドの町が見える峠でバスを降りて写真を撮りました。ゴルドの入り口は城塞でした。15世紀に建造されたそうです。城塞の中やこのような小道が網の目のようにたくさんありました。